撮影日は2022年9月29日です。この子熊の名前は夢メス。2021年12月10日生まれの生後9ヶ月。この大きい熊の名前はペリカメス。2005年12月15日生まれの16歳。ピリカは夢のお母さんです。はい、本日の北極熊日記ですけど、今日はですね、前半が夢ちゃん単体で、後半は夢ちゃんとピリカの絡みはね、じゃれたりする絡みはないんですけど、水中で泳いだりして、そうですね、入水があったりして、ピリカと夢ちゃんが戯れるという感じですかね。今日はですね、昨日と同じようにゆめちゃんが寝転がってカゴをかじっている場面が多かったので、あまり動きはないかと思います。前半は動きはないかと思います。カゴはね、一つになってます。昨日一つ壊れたんでね、残り一つで遊ぶという感じですね。こんな風にカゴの底をかじってるんですかね、底を抜こうとしているのか、カゴの底をかじってる感じですね。今日も昨日に引き続き屋外に北斗が出ていたので、今日は間に2回入れてますね。間に2回北斗で、最後はゆめちゃんとピリカで締めくくるという形になります。それでは皆さんのお時間の許す限りご視聴いただけたら幸いです。ごゆっくりどうぞ。この大きい熊の名前は北斗オス。2000年12月8日生まれの21歳。北斗は夢のお父さんです。今日の北斗はですね、私が最初に見たときはいつもの鉄の扉を前にして横になっていた感じなので、元気ないのかなと思ってましたが、ですね、結構ね、こっちを見てたので、ちょっと顔をアップにしたりしてますね。ちゃんとね、日を浴びたところでアップにしたら意外と可愛いんだなと思いました。ただ、ホッキョクグマはね、やっぱ怖いんでね、野生ではもう絶対出会いたくないですね、野生のホッキョクグマにはね。はい、ゆむちゃんは相変わらず寝転んで、カゴをかじったりして遊んでましたね。昨日からね、こんな感じであまり動きはないんですよね。
足15センチしかないからないって言うやんこのぐらいの足めっちゃ面白いあーずり落ちた面白いなうわっサバで上がられちょっと場所考えようもうちょっと係の上どこを探さなな、うん、ちょっと左おいしょあかかったかかったおいしおいし乗り込めおおえー、今日の北斗ですけど、最初に見た時こそいつもの北斗という感じで元気のない、あの動きの少ない北斗という感じでしたが、ご覧のようにね、次見た時はね、小さいプールのあたりをうろちょろしててね、お客さんの見やすい場所をうろちょろしてましたね。これが私が帰る時まで続いてました。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。